今朝と森と夜、森とが築地の外で月城を眺めながら落ち葉を踏んで物思いにふけっている。その独白、もう月の出だな。いつもは月が出るのを待ちかねる俺も、今日ばかりは明るくなるのが空恐ろしい。今までの俺が一夜のうちに失われて、明日からは人殺しになり果てるのだと思うと、こうしていても体が震えてくる。この両の手が血で赤くなった時を想像してみるがいい。その時の俺は、俺自身にとってどのくらい呪わしいものに見えるだろう。それも俺の憎む相手を殺すのだったら、俺は何もこんなに心苦しい思いをしなくても済んだのだが、俺は今夜俺の憎んでいない男を殺さなければならない。俺はあの男を以前から見知っている。渡る左衛門尉という名は今度のことについて知ったのだが、男にしては優しすぎる。色の白い顔を見覚えたのはいつのことだかわからない。それが今朝の夫だということを知った時、俺が一時嫉妬を感じたのは事実だった。しかしその嫉妬も今では俺の心の上に何一つ痕跡を残さないできれいに消え失せてしまっている。だから渡るは俺にとって恋の敵とは言いながら、憎くもなければ恨めしくもない。いや、むしろ俺はあの男に同情していると言ってもよいくらいだ。衣川の口から渡るが今朝を得るためにどれだけ心を浪したかを聞いたとき、俺は現にあの男を可愛く思ったことさえある。渡るは今朝を妻にしたい一心で、わざわざ歌の稽古までしたということではないか。俺はあの生真面目な侍の作った廉価を想像すると、知らず知らず微笑が唇に浮かんでくる。しかしそれは何も渡るをあざける微笑ではない。俺はそうまでして女にこびるあの男を一らしく思うのだ。あるいは俺の愛している女にそれほどまでにこびようとするあの男の熱情が愛人たる俺にある種の満足を与えてくれるからかもしれない。しかしそう言えるほど俺は今朝は愛しているだろうか。俺と今朝との間の恋愛は今と昔との2つの時期に分かれている。俺は今朝がまだ渡るに縁づかない以前にすでに今朝を愛していた。兄は愛していると思っていた。ああ、これも今になって考えると、その時の俺の心持ちには不純なものも少なくはない。俺は今朝に何を求めたのか。童貞だった頃の俺は明らかに今朝の体を求めていた。もし多少の誇張を許すなら、俺の今朝に対する愛なるものも実はこの欲望を美しくした感傷的な心持ちに過ぎなかった。それが証拠には今朝との交渉が絶えたその後の3年間、なるほど俺はあの女のことを忘れずにいたに違いないが、もしその以前に俺があの女の体を知っていたなら、それでもやはり忘れずに思い続けていたであろうか。俺は恥ずかしながらしかりと答える勇気はない。俺が今朝に対するその後の愛着の中には、あの女の体を知らずにいる未練がかなり混じっている。そうしてその悶々の情を抱きながら、俺はとうとう俺の恐れていた、しかも俺の待っていたこの今の関係に入ってしまった。では今は
俺は改めて俺自身に問いかけよう。俺は果たして今朝を愛しているだろうか。がその答えをする前に俺はまだ一通り嫌でもこういういきさつを思い出す必要が。渡辺の橋の供養の時、3年ぶりで偶然今朝に巡り合った俺は、それからおよそ半年ばかりの間、あの女と忍び合う機会を作るためにあらゆる手段を試みた。そうしてそれに成功した。いや、成功したばかりではない。その時俺は俺が夢見ていた通り今朝の体を知ることができた。が当時の俺を支配していた者は必ずしも前に言ったまだあの女の体を知らないという未練ばかりだったわけではない。俺は衣川の家で今朝と一つ部屋の畳へ座った時、すでにこの未練がいつか薄くなっているのに気がついた。それは俺がもう童貞でなかったということもその場になって俺の欲望を弱める役に立ったのであろう。しかしそれよりも主な原因はあの女の養殖が衰えているということだった。実際今の今朝はもう3年前の今朝ではない。皮膚は一体に艶を失って目の周りには薄黒く傘のようなものがわどっている。頬の周りや顎の下にも以前の豊かな肉付きが嘘のようになくなってしまった。わずかに変わらないものといってはあの張りのある黒目がちなみずみずしい目ばかりであろうか。この変化は俺の欲望にとって確かに恐ろしい打撃だった。俺は3年ぶりで初めてあの女と向かい合った時、思わず視線をそらすずにはいられなかったほど強い衝動を感じたのをいまだにはっきり覚えている。では比較的そういう未練を感じていない俺がどうしてあの女に関係したのであろう。俺は第一に妙な征服心に動かされた。今朝は俺と向かい合っているとあの女が夫の渡に対して持っている愛情をわざと誇張して話して聞かせる。しかも俺にはそれがどうしてもある空虚な感じしか起こさせない。この女は自分の夫に対して虚栄心を持っている。俺はこう考えた。あるいはこれも俺の憐憫を買いたくないという反抗心の表れかもしれない。俺はまたこうも考えた。そうしてそれとともにこの嘘を暴露させたやりたい気が刻々に強く俺へ働きかけた。ただなぜそれを嘘だと思ったかと言われれば、それを嘘だと思ったところに俺のうぬぼれがあると言われれば、俺にはもとより抗弁するだけの理由はない。それにもかかわらず俺はその嘘だということを信じていた。今でもなお信じている。ああ、この征服心もまた当時の俺を支配していた全てではない。その他に俺はこう言っただけでも俺の顔が赤くなるような気がする。俺はその他に純粋な情欲に支配されていた。それはあの女の体を知らないという未練ではない。もっと過当な相手があの女である必要のない欲望のための欲望だ。おそらくは傀儡の女を買う男でもあの時の俺ほどは卑しくなかったことであろう。とにかく俺はそういういろいろな動機でとうとう今朝と関係したというよりも今朝を恥ずかしめた。そうして今俺の最初に出した疑問へ立ち戻ると、いや俺が今朝を愛しているかどうかなどということはいくら俺自身に対してでも今更改めて問う必要はない。
俺はむしろ時にはあの女に憎しみさえも感じている。ことに万事が終わってから泣き伏しているあの女を無理に抱き起こした時などは、今朝はハレンチの俺よりもよりハレンチな女に見えた。乱れた髪のかかりといい、汗ばんだ顔の化粧といい、一つとしてあの女の心と体との醜さを示していないものはない。もしそれまでの俺があの女を愛していたとしたら、その愛はあの日を最後として永久に消えてしまったのだ。あるいはもしそれまでの俺があの女を愛していなかったとしたら、あの日から俺の心には新しい憎しみが生じたと言ってもまた差し支えない。そして今夜俺はその俺が愛していない女のために俺が憎んでいない男を殺そうというのではないか。それも全く誰の罪でもない。俺がこの俺の口で公然と言い出したことなのだ。渡るを殺そうではないか。俺があの女の耳に口をつけてこうささやいた時のことを考えると、我ながら気が違っていたのかとさえも疑われる。しかし俺はそうささやいた。ささやくまいと思いながら歯を食いしばってまでもささやいた。俺にはそれがなぜささやきたかったのか、今になって振り返ってみるとどうしてもよくわからない。もし強いて考えれば、俺はあの女を蔑めば蔑むほど、憎く思えば思うほど、ますます何かあの女に陵辱を加えたくてたまらなくなった。それには渡る左衛門の城は今朝がその愛をてらっていた夫を殺そうというくらい、そうしてそれをあの女にいやおなく承諾させるくらい目的にかなったことはない。そこで俺はまるで悪夢に襲われた人間のように、したくもない人殺しを無理にあの女に勧めたのであろう。それでも俺が渡るを殺そうといった動機が十分でなかったなら、あとは人間の知らない力が天馬波順とでも言うがいに、俺の意志をいざなって邪道へ陥れたとでも解釈するより他はない。とにかく俺は執念深く何度も同じことを繰り返して今朝の耳にささやいた。すると今朝はしばらくして急に顔を上げたと思うと、素直に俺の目論見に承知するという返事をした。ああ、俺にはその返事の用意だったのが意外だったばかりではない。その今朝の顔を見ると、今までに一度も見えなかった不思議な輝きが目に宿っている。完膚。そういう気が俺はすぐにした。と同時に失望に似た心持ちが急に俺の目論見の恐ろしさを俺の目の前へ広げてみせた。その間もあの女の乱りがましいしおれた養殖のいやらしさが絶えず俺を災難でいたことはもとよりわざわざ言う必要もない。もしできたなら、その時に俺は俺の約束をその場で破ってしまいたかった。そうしてあの不貞な女を恥ずかしめという恥ずかしめのどん底まで突き落としてしまいたかった。そうすれば俺の両親はたとえあの女をもてあそんだにしても、まだそういう義憤の後ろに避難することができたかもしれない。俺にはどうしてもそうする余裕が作れなかった。まるで俺の心持ちを見透かしてもしたように、急に表情を変えたあの女がじっと俺の目を見つめた時、俺は正直に白状する。俺が人時刻とを決めて
渡を殺す約束を結ぶような羽目に陥ったのは、全く万一俺が承知しない場合に今朝が俺に加えようとする復讐の恐怖からだった。いや、今でもなおこの恐怖は執念深く俺の心を捉えている。臆病だと笑うやつはいくらでも笑うがいい。それはあの時の今朝を知らない者のすることだ。俺が渡を殺さないとすれば、よし今朝自身は手を下さないにしても必ず俺はこの女に殺されるだろう。そのくらいなら俺の方で渡を殺してやってしまう。涙がなくて泣いているあの女の目を見た時に、俺は絶望的にこう思った。しかもこの俺の恐怖、俺が生言をした後で今朝が青白い顔に固い雲を寄せながら目を伏せて笑ったのを見た時に裏書きをされたではないか。俺はその呪わしい約束のために汚れた上にも汚れた心の上へ今また人殺しの罪を加えるのだ。もし今夜に差し迫ってこの約束を破ったなら、これもやはり俺には耐えられない。一つには生言の手前もある。そうしてまた一つには、俺は復讐を恐れると言った。それも決して嘘ではない。しかしその上にまだ何かある。それは何だ。この俺を、この臆病な俺を追いやって罪もない男を殺させるその大きな力は何だ。俺には分からないがことによると、いやそんなことはない。俺はあの女を蔑んでいる。恐れている。憎んでいる。しかしそれでもなお俺はあの女を愛しているせいかもしれない。森藤は徘徊を続けながら再び口を開かない。月明かり、どこかで今世を歌う声がする。家に人間の心こそ無明の闇も異ならね。ただ煩悩の火と燃えて消ゆるばかりぞ命なる。夜、今朝が長台の外で灯台の光に背きながら袖を噛んで物思いにふけっている。その独白、あの人は来るのかしら、来ないのかしら。よもや来ないことはあるまいと思うけれど、もうかれこれ月が傾くのに足音もしないところを見ると急に気でも変わったのではあるまいか。もしひょっとして来なかったら、私はまるで不屈の女のようにこの恥ずかしい顔を上げてまた日の目を見なければならない。そんな厚かましいよこしまなことがどうして私にできるだろう。その時の私こそあの道端に捨ててある死骸と少しも変わりはない。恥ずかしめられ、踏みにじられ、挙句の果てにその身の恥をのめのめと明るみにさらされて、それでもやはり推しのように黙っていなければならないのだから。私は毎日そうなった。たとえ死んでも死にきれない。いやいや、あの人は必ず来る。私はこの間別れ際にあの人の目を覗き込んだ時からそう思わずにはいられなかった。
あの人は私を怖がっている。私を憎んでいる。私を蔑みながら、それでもなお私を怖がっている。なるほど。私が私自身を頼みにするのだったら、あの人が必ず来るとは言われないだろう。私はあの人を頼みにしている。あの人の利己心を頼みにしている。いや、利己心が起こさせる卑しい恐怖を頼みにしている。だから私はこう言われるのだ。あの人はきっと忍んでくるのに違いない。しかし私自身を頼みにすることのできなくなった私は何という惨めな人間だろう。3年前の私は私自身を、この私の美しさを何よりもまた頼みにしている。3年前というよりも、あるいはあの日までと言った方がもっと本当に近いかもしれない。あの日、おばさまの家の人まであの人と会った時に、私はたった一目見たばかりで、あの人の心に映っている私の醜さを知ってしまった。あの人は何事もないような顔をして、いろいろ私をそそのかすような優しい言葉をかけてくれるが、一度自分の醜さを知った女の心がどうしてそんな言葉に慰められよう。私はただ悔しかった、恐ろしかった、悲しかった。子供の時に馬に抱かれて月食を見た君の悪さも、あの時の心持ちに比べればどのくらいマシだかわからない。私の持っていたさまざまな夢は一度にどこかへ消えてしまう。あとにはただ雨の降る明け方のような寂しさがじっと私の身の回りを取り囲んでいるばかり。私はその寂しさに震えながら、死んだも同様なこの体をとうとうあの人に任せてしまった。愛してもいないあの人に私を憎んでいる。私を蔑んでいる色好みなあの人に、私は私の醜さを見せつけられたその寂しさに耐えなかったのであろうか。そうしてあの人の胸に顔を当てる熱に浮かされたような一瞬間に全てを欺こうとしたのであろうか。さもなければまたあの人同様、私もただ汚らわしい心持ちに動かされていたのであろうか。そう思っただけでも私は恥ずかしい、恥ずかしい、恥ずかしいことに、あの人の胸を離れてまた自由な体に帰った時、どんなに私は私自身を浅ましく思ったことであろう。私は腹立たしさと寂しさとで、いくら泣くまいと思っても止めどなく涙があふれてきた。けれどもそれは何も操を破られたということだけが悲しかったわけではない。操を破られながらその上にも癒しめられているということが、ちょうど雷を病んだ犬のように憎まれながらも苛まれているということが、何よりも私には苦しかった。そうしてそれから私は一体何をしていたのであろう。今になって考えると、それも遠い昔の記憶のようにおぼろげにしかわからない。ただすすり上げて泣いている間に、あの人の口ひげが私の耳に触ったと思うと、熱い息と一緒に低い声で、
渡るを殺そうではないという言葉がささやかれたのを覚えている。私はそれを聞くと同時にいまだに自分にもわからない不思議に生き生きした心持ちになった。生き生きした。もし月の光が明るいというのならそれも生き生きした心持ちであろうが、それはどこまでも日の光の明るさとは違う生き生きした心持ちだった。しかし私はやはりこの恐ろしい言葉のために慰められたのではなかったろうか。私は女というものは自分の夫を殺してまでもなお人に愛されるのが嬉しく感じられるものなのだろうか。私はその月夜の明るさに似た寂しい生き生きした心持ちでまたしばらく泣き続けた。そうしていつ私はあの人の手引きをして夫を撃たせるという約束を結んでなどしまったのであろう。しかしその約束を結ぶと一緒に私は初めて夫のことを思い出した。私は正直に初めてというそれまでの私の心をただ私のことを恥ずかしめられた私のことを一途にじっと思っていた。それがこの時夫のことをあの内気な夫のことをいや夫のことではない私に何か言う時の微笑した夫の顔をありあり目の前に思い出した。私の目論みがふと胸に浮かんだのもおそらくその顔を思い出した刹那のことであったろう。なぜといえばその時に私はもう死ぬ覚悟を決めていた。そうしてまた決めることのできたのが嬉しかった。しかし泣き止んだ私が顔を上げてあの人の方を眺めた時、そうしてそこに前の通りあの人の心に映っている私の醜さを見つけた時、私は私の嬉しさが一度に消えてしまったような心持ちがする。それは私はまた乳母と見た月食の暗さを思い出してしまう。それはこの嬉しさの底に隠れているさまざまなものの気を一時に放ったようなものだった。私が夫の身代わりになるということは果たして夫を愛しているからだろうか。いや私はそういう都合のよい口実の後ろであの人に体を任した私の罪の償いをしようという気を持っていた。自害をする勇気のない私は少しでも世間の目に私自身をよく見せたいさもしい心持ちがある私は、けれどもそれはまだ大目にも見られよう。私はもっと卑しかった。もっと醜かった。夫の身代わりに立つという名のもとで私はあの人の憎しみにあの人の蔑みに、そうしてあの人が私をもてあそんだそのよこしまな情欲に敵を取ろうとしていたではないか。それが証拠にはあの人の顔を見るとあの月の光のような不思議な生き生きしさも消えてしまって、ただ悲しい心持ちばかりがたちまち私の心を凍らせてしまう。私は夫のために死ぬのではない。私は私のために死のうとする。
私の心を傷つけられた悔しさと、私の体を汚された恨めしさと、その二つのために死のうとする。私は生きがいがなかったばかりではない。死にがいさえもなかったのだ。しかしその死にがいのない死に方ですね。生きているよりはどのぐらい望ましいかわからない。私は悲しいのを無理に微笑みながら繰り返してあの人と夫を殺す約束をした。感じの早いあの人はそういう私の言葉から、もし万一約束を守らなかった暁にはどんなことを私がしでかすか、大方推察のついたことであろう。してみれば生言までしたあの人が忍んでこないというはずはない。あれは風の音であろうか。あの日以来の苦しい思いが今夜でやっと尽きるかと思えば、さすがに気の緩むような心持ちもする。明日の日は必ず神戸のない私の死骸の上に薄ら寒い光を落とすだろう。それを見たら夫のことは思うまい。夫は私を愛しているけれど、私にはその愛をどうしようという力もない。昔から私にはたった一人の男しか愛せなかった。そうしてその一人の男が今夜私を殺しに来るのだ。この灯台の光でさえそういう私には晴れがましい。しかもその恋人に苛まれ果てている私には、今朝は灯台の火を吹き消してしまう。ほどなく闇の中でかすかに瞳を開く。それとともに薄い月の光が差す。